こんにちは、月島です。前回の SC205 のレビューに引き続き、今回は EVE オーディオのサブウーハー TS107 をレビューしていきたいと思います。目次です。内容物の確認、スピーカー各部の確認、ノブの操作と設定できる項目、主な技術仕様、最後にまとめと次回予告です。それでは内容物の確認からしていきたいと思います。内容物はスピーカー本体、取扱説明書、リモコン、電源ケーブルです。正規代理店で購入すると日本語のユーザーガイドも付属します。次はウーハー本体の各部を見ていきたいと思います。スピーカーのサイズは7インチです。コーンの部分にカバーはありませんので、触らないように取り扱いに注意が必要です。スピーカー上部にはコントロールパネルがあります。パネル上部のノブはシステム全体、サテライトスピーカーも含めたボリュームコントロールとフィルターの設定を行うことができます。後で操作方法は見ていきます。その下の黒い部分はリモコンの受講部です。その下のノブはサブウーハーだけのボリュームを操作するノブです。背面には入出力端子類があります。主に使用するのは下段部分の入出力端子です。サブウーハーを使用する場合、オーディオインターフェースの出力から XLR ケーブルを使用してウーハーの L イン、R インに接続します。次にL アウト、R アウトよりメインスピーカーへ接続する形になります。右上にディップスイッチがあります。4つ項目があり、フィルターロック、ボリュームロック、自動オンオフ設定、最大入力設定のオンとオフを決めることができます。私は自由に設定が動かせるように全部オフの状態で使用していました。右下は電源スイッチと電源ケーブル接続端子です。パッシブラジエーターを装備しています。そのためにバスレフポートはありません。ここも傷つけないように注意が必要です。パッシブラジエーターユニットはスピーカーユニットから電磁気回路を取り除いたもので、一定の周波数で共振し、主に低音域の増幅・補強を行うことで迫力のある重低音を表現できます。次はノブの操作と設定できる項目を見ていきたいと思います。電源を入れます。LED が光ります。これで起動しました。起動した状態で上のノブを回すとシステム全体の音量を変えることができます。LED の点灯状態でボリュームがわかるようになっています。システム全体とはサブウーハーとそれに接続したサテライトスピーカーです。私の場合だとサテライトスピーカーは SC205 になります。スピーカーのボリューム位置は SC205 もサブウーハーも 0dB の位置に設定して私は使用していました。紛らわしいのですが、説明書によるとここの 0dB は実際にはマイナス 10dB になっているようです。また、下にあるサブウーハーボリュームというノブはサブウーハーのボリュームのみを操作できます。そしてこのノブを押すことによってサブウーハーをミュートすることができます。上のシステムボリュームノブを押し込むとセッティングメニューに入ることができます。サテライトフィルターはサテライトスピーカー SC205 の 80Hz 以下をカットするハイパスフィルターです。70Hz と 60Hz も選択できますが、説明書によると 80Hz が推奨です。
サブウーハーフィルターはサブウーハーの周波数上限をセットするローパスフィルターです。これも 80Hz が推奨されています。ノブを操作することによってフィルターの位置を動かすことができます。サブウーハーの位相を反転する設定ができます。この機能がオンの場合は LED ランプが点灯します。ノブの周りの LED の光り方を選択することができます。4種類選択することが可能ですので、好みで選べます。以上がノブの操作と設定できる項目になります。また、設定した項目は電源を切っても記憶されます。次は主な技術仕様について見ていきたいと思います。スピーカー7インチサブウーハー。再生周波数帯域 33Hz から 150Hz、 最大 SPL102dB、 アンプ物出力 100W、 入力端子 XLR イン、 XLR アウト、寸法幅 230mm、 高さ 355mm、 奥行き 300mm、 重量 8.2kg です。次はまとめと次回予告です。イブオーディオのモニタースピーカーは先進的で未来な感じがすると思っています。長く使用してみて感じたのは DSP 回路を搭載しているために音も正確に再生されていて、いい意味で癖がないという印象でした。私はいろいろあってこれからはジェネレックのスピーカーを使用していきますが、イブオーディオのスピーカーも素晴らしい機能と性能を持ったモニタースピーカーだと思います。次回予告です。今年もブラックフライデーがあり、私もいくつかの DTM 用のプラグインを購入しました。次回は備忘録も兼ねて購入したものを簡単に紹介とレビューをしたいと思います。また次回の動画も見ていただけたら嬉しいです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。